ていて、まあ、今後も本当に楽しみです。筑波大学2022年8月21日、この日はユニドル2022戦決勝戦敗者復活戦が行われた。ユニドル決勝戦の舞台といえば新木場スタジオゴーストで開かれるのが恒例となっていたが、今年1月に閉館。次の開催地候補が噂される中、今年はなんと紅白歌合戦の舞台として知られる NHK ホールでの開催となった。緊張はめっちゃしてるんですけど、それよりこの12人で踊れるのがすごい楽しみです。4人ちょっと概念がなんかの卒業写真みたいな感じ出してもこの辺にスマホとかで写真撮影の様子がないですけど、してますよ。ちょっと空き時間がありすぎてまだ時間ない。まだ、はい、よろしくお願いします。お願いします。会場直前まで各チームには舞台での最終調整の時間が与えられる。本番と同じ広さで行う練習は限られるため、1秒も無駄にはできない。ありがとうございました。本番もよろしくお願いします。待って、届いちゃう。1、あ、こっちじゃない。緊張はね、してもいいことないから。いっぱい練習したんで。さあ、そしてこの敗者復活戦というのは6月に各地で開催された予選大会で惜しくも敗退してしまった19チームの皆さんがこの後行われます決勝戦への切符をかけて争う最後の戦いとなっております。敗者復活戦から勝ち進めるチームはわずか2チーム。決勝戦に進出するのは果たしてどのチームなのか。この夏の思いを全部ぶつけましょう。はい、はい、バラ行ってこー。あさあ、果たしてどのチームが決勝戦に駒を進めるんでございますでしょうか。ユニドル2022サマー敗者復活戦第1位で決勝戦に進出するチームは、
勝ってからだ今は笑顔で笑顔で行こうぜ。敗者復活戦を見事1位で通過したのは早稲田大学夏目坂46、成城大学成城彼女。そして2位通過は成城大学成城彼女。一度は予選で逃した決勝戦への切符、これから彼女らはどんな快進撃を遂げるのか。今回の大会のテーマは令和ポジト、多様なあり方を認め合う私たちが生きる令和の時代、一人一人が自分らしい輝きを放てるような大会を作っていこうという意味が込められた。はい、それではこれよりユニドル2022サマー決勝戦の開幕です。張り切っていきましょう。頑張ってみんな。はじめのチームは見事敗者復活戦から勝ち進んだ成城大学成城彼女。いよいよ決勝戦、各地の予選を勝ち抜いたチームのこの夏一番熱い戦いが始まる。チームで全員揃って決勝に進めたことを本当に光栄に思っています。頑張ります。頑張ります。今日は私たちの覚悟を手に止まらせました。選んでもらえる選び続けるぞ。いくぜ。成城大学成城
こうして長い月日の準備を経て挑んだ8分間のパフォーマンスが全て終了した。接戦を勝ち取ったのは果たしてどのチームなのか。 A 大学完全窓口進出だ。まず始まったのは特別賞発表と表彰式。テーマごとに沿った賞が協賛企業の方々より贈られた。はい、ありがとうございます。いよいよ総合順位の発表となった。総合得点426点。同志社大学やっぱり負けます。おめでとうございます。さあ最後まで勝っていきました。やっぱり負けます。さあそれでは皆さんぜひご覧ください。関東の皆さん、はじめまして、関西からやってきました、同志社大学やっぱり負けます。Find out.